はい、皆様お疲れ様です。シュチュワンです。今日はですね、ビットフライヤーの解説方法ということで、久しぶりにですね、もう一度ね、新しい情報を踏まえてですね、お伝えできればなと思います。解説方法をね、以前にも、ブログでね、解説してるんですけども、基本的には同じ内容となってますので、はい、見ていきたいと思います。ビットフライはですね、業界最長のね、取引所ということで、はい、1円からビットコインが買えるようなね、取引所になってますね。はい。で、口座開設の手順っていうのも今からね、やるんですけども、必要な手順っていうのはですね、メールアドレスの登録、で、パスワードを設定して、利用規約に同意して、また2段階認証っていうものをしてですね、はい、手続きを行っていきます。そしてクイック本人確認っていうのがね、あるので、本人確認書類の提出っていうのを、オンライン上でね、できるので、そちらをね、写メで取って送るような形になってきます。で、口座を、登録するわけですけども、それが終わったらですね、本人確認のね、審査完了メールっていうのが、もしくはハガキっていうのが届きますので、そちらをね、最終的には確認するという形になってきます。はい、ビットフライヤーへの登録っていうのはメールアドレスでね、できますので、無料アカウント作成っていうのを、クリックしてですね、はい、こちらになりますけども、現在これはですね、パソコンのね、画像となってますけども、ここで、メールアドレスを登録して、無料でアカウントを作成をすると。で、私はロボットではありませんというところでチェックを入れていただいてですね、進めていただけたらと思います。はい、おすすめのね、メールアドレスとしては Gmail とかね、そういったものがね、おすすめかなと思います。メールが、届きますのでね、届いたメールのキーワード入力っていうのを行ってですね、次へという形で進めていきます。はい、次にね、パスワード設定っていうことで、進めていくんですけども、9文字から100文字以内ということになってますのでね、はい、ちょっとその辺を踏まえてですね、設定をしていくという形になります。で、アルファベット小文字、アルファベット大文字、数字、記号のうちね、最低2種類を組み合わせてですね、設定するということになってますので、はい、こちらパスワードをね、入力して、同じパスワードを入力してですね、設定という形で進めていきます。はい、次にですね、利用規約の同意ということで、あるんですけどね、はい、こちらチェックしていただいて、中身確認していただいてですね、チェックを入れて、同意するという形で進めていきます。はい、次に2段階認証の設定というのがあるんですけども、こちらですね、認証アプリを使う、携帯電話の SMS で受け取る、メールで受け取るということで、あります。できたらね、 Google のオーセンチケーターなんかが一番ね、いいのかなと思ってます。はい、僕はね、基本的にですね、オーセンチケーターを使ってますので、おすすめはこちらですね。はい、この2段階認証ということでやっていくとですね、はい、次のステップへということで、Google オーセンチケーターを使った、はい、やり方っていうのを、僕はですね、おすすめしてます。オーセンチケーターに関してはですね、アプリ探していただいても、ありますし、はい、できたらアプリから取っていただいた方がいいのかなというところで、アプリをね、ダウンロードしていただく形になりますね。はい、Google 認証システムってことで、はい、Google オーセンチケーターっていうのをね、ダウンロードしていただいた後ですね、ビットフライヤーのね、設定を進めていくと、QR コードがね、現れますので、こちらをね、オーセンチケーターを立ち上げてですね、読み込むという形になります。そして、オーセンチケーターで表示されているね、数字っていうのを確認コードとして入力して、承認するという形でね、設定ができますので、そちらもですね、やっていくと、よりセキュリティに強い、セキュリティがですね、より強固となりますので、はい、必ずと言っていいほどですね、2段階認証はやっていただけたらと思います。はい、進めていくとですね、2段階認証の設定ってことで、これはですね、ログイン時、外部アドレスの登録時、日本への出勤時、仮想通貨の外部送付時っていうことでね、ありますけどもね、はい、基本的にはログイン時ね、あった方がよりセキュリティ的には強固になりますので、その方がいいのかなと思ってます。そのタイミングでですね、2段階認証をかけておくかっていうのを設定できますので、こちらで設定を行っていただけたらと思います。はい、その後取引のまでの流れってことで見ていくとですね、取引時確認の入力を始めるということで、進めていきますと。はい、次にですね、本人確認ですね、基本情報というのをね、入れていただけたらと思います。お名前と振り仮名、そして性別ですね、で、生年月日という形で、次へという形で進めていきます。
はい、まあ、住所に関しても2本、郵便番号と都道府県、市町村ね、各々、入力いただいて、次へというふうに、進めていきます。はい、次にね、電話番号になります。はい、携帯電話番号を入力していただくだけでいいので、まあ、入力内容を確認して、タップしていただけたらと思います。はい、入力内容の確認ということで、氏名、振り仮名、生年月日、性別、まあ、住所、携帯電話番号ということで、こういった間違いがないことを確認してですね、登録をするを選択してですね、進めていきます。はい、まあ、そうするとね、ビットフライのウェブサイトへようこそということで、これ PC の、まあ、斜面になってますので、こういった形になるかなと思います。はい、ですね、本人確認の時にですね、カメラでね、本人確認書類っていうのを撮影しないといけないと思うんですけど、そちらに関してはですね、本人確認書類はですね、運転免許証、パスポート、マイナンバーカード、在住カードっていうことで、顔写真付きの身分証明っていうことで、まあ、一般的には運転免許証が多いかなと思うんですけど、まあ、それでですね、証明を行っていただくという形になります。はい、まあ、自分の顔もね、撮影することになると思いますね。はい。はい、このような流れでビットフライヤーのね、解説が完了ということで、できていきますので、はい。はい、ビットフライヤー、まあ、銀行振込ね、あとクイック入金という2つの方法があるんですけども、まあ、銀行振込、ビットフライヤーの入金はですね、入出金をクリックして、行うことができます。銀行振込の場合はそこから日本円5年預金に進み、振込先を選んでいくと。はい、まあ、入出金に関してはですね、まあ、選択していただいて、まあ、銀行振込という形でね、できていきますので、はい。はい、そんな感じでですね、入金の方までできますので、まあ、はい、やってみてくださいということですね。あともう一つね、紹介したいのが、はい、お得にビットコインをもらおうということになってまして、まあ、今回のね、URL 踏んでいただくことで、お互いにね、キャッシュバックっていうのももちろんあるんですけど、ビットコインをもらうね、ある違う使い方があってですね、クレジットカードをね、申し込んでね、買い物をするとですね、ビットコインが、もらえるようになるということになります。僕もね、このクレジットカードを使ってますけども、はい、これは非常にね、面白いものになってますね。まあ、あのクレジット申し込みをしてですね、ネットショッピングとか、いろんなところでね、まあ、やる中、ビットフライ経由で行うだけでビットコインがもらえるということで、非常にね、まあ、良いものができたなというところでですね、ずっと使っております。はい、まあ、その他特典もあったりとかいうことになってきますので、はい、ご活用していただけたらと思ってます。はい、まあ、ビットフライヤーのね、登録が終わってですね、最終的にハガキとか、いう形でね、完全に通ったらですね、クレジットカードのね、発行っていうのが、手続きできますということになってますのでね、それでクレジットカードを頼んだりとか、EDC とかも頼めますので、頼んで、使っていくとですね、なんと、自分の口座にビットコインがね、どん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 溜まっていくという仕組みになってます。はい、非常にね、面白い、内容だなと思ってます。はい、ということで、まあ、ビットフライのね、解説と、ビットフライヤーで、クレジットカードが発行できるということで、まあ、いろんな利点が出てきてますよということになってます。はい、またまあ、ビットフライヤー、まあ、最終的にですね、他の取引所、海外の取引所を使って、円に戻したい場合は、取引所、日本のね、取引所を返さないといけないので、必ず日本の取引所に、利確したいものを送ってですね、はい、利確してしまって、円に変えていただけたらと思います。はい、ということでね、本日は以上となってます。最後までご視聴いただいてありがとうございました。それでは失礼いたします。